はい、皆さんこんにちは。レクセン講師の森山です。本日は2018年合格者の方にですね、来ていただいて、いろいろお話を聞いていきたいというふうに思います。まず自己紹介の方お願いします。はい、岡部智美です。お願いします。はい、岡部さんですね、いろいろ聞いていきたいと思います。岡部さんの1年目の方はですね、基礎講座がそんなに消化できなかったわけですかね。はい、はい、で2年目に合格したということですね。はい、で見てる方も2年目で、受かりたいと、絶対今年は剣道将来頑張っていきたいという方もいると思いますので、いろいろアドバイスの方ですね、いただければというふうに思っております。1年目でちょっと失敗をしたというか、まあ、講義が消化しきれなかった感じだと思うんですが、はい、どんな気持ちでした？そうですね、一番最初はね、1年で受かろうと思って始めたと思うんですけれども、うん、実際こう分量が多くてなかなか消化できないって方もいると思うんですけれども、はい、実際にこう試験受けてみて手応えとか感想とか、もうまるでついていけてなくて、試験受けてみて、あ、私が始めた覚悟じゃ全然足りなかったんだなって、そこでハッとした感じでしたね。あ、なるほど。もっとこう簡単な試験って言うとあれですが、普通にやってれば、予備校にやってれば受かるんだろうって感じだったわけですかね。でも確かに合格者の方に聞いてみると、みんなこう今までやってないぐらいの勉強したという形ですよね。岡部さんもたくさんやりました？はい、そうですね、2年目は覚悟決めてやってたと思います。確かにいろいろ持ってきていただいたんですけれども、例えばこれ予定表か何かですよね。はい、でたくさんなんか勉強やってる感じがしますけど1日の中でこういうふうなたくさんの勉強したってことですよね。はい、テキスト読んだり、ね、携帯使用書士やったり、当連の復習したりとか、はい、やっぱり覚悟が違ったわけですかね。もう入りの気持ちから全然違いましたね。うん、なるほど。はい、じゃあその2年目どのように勉強したかということを聞いていきたいんですけれども、岡部さんのやったことっていうのは、基本的にはこの携帯使用書士とか1年目の基礎講座を復習しながら当連の方を受講したということですね。はい、で具体的にどんなことされてました？当連、1月からの当連までは、基礎講座とかの復習をして、1月以降は当連をペースメーカーにして、それに合わせて勉強してました。なるほど、当連がペースメーカーなんですね。はい、じゃあ当連の予習とかした感じですか？そうですね、もう全然知識量がなかったので、週1で当連受ける日を決めて、そこに向けてその分野の復習、予習をしてました。ね、なるほど。1月からの当連は科目別ですから、はい、例えば民法の当連受けるときには民法のテキスト、はい、民法の過去問なんかをやって、はい、乗り込んだということですね。で実際に当連受けてみて、当連の感触ってどうですか？もう受かった、今から見てみると。そうですね、特別出来は良くなくて、よく諦めなかったなと思うぐらいの感じでしたね。なるほど。はい、で当連難しかったですか？そうですね、難しかったですね。で当連難しくて、はい、例えばそれ受けっぱなしにしたわけではないですよね？そうですね、受けてその間違えたところは全部テキストか携帯司法書士に戻って、復習してました。それが大事ですね。はい、やっぱりレックの当連なんかもわざと本試験より多少難しくしているところはあって、本試験は緊張状態で受けますから、はい、それとやっぱり相対的には難易度が一緒になるはずだし、やっぱり難しくしたことによって本試験で、これできるぞっていう感覚をつかめますから、はい、その難しいので諦めちゃうかと思いますけれどもやっぱり、それで歯を食いしばってついていったっていうところが合格の原動力だったかなと。はい、でそれからそれをしっかり復習してくれたということですね。はい、でテキストに戻ったっていうのもすごく大事で、やっぱり記憶っていうのはテキストの形でやりますから、そこに戻れたのは良かったですね。はい、でそれから例えば記述問題なんかだと、どこをどう間違えたのかみたいな感じでこう間違いノートみたいなの作ってますね。はい、例えばあれですね、法人が出てくるときには必ずご利益相反だとか書いてありますけど、はい、これも失敗したことがあるってことですか？そうですね、見逃して、なんか意識がそこに向いてないと逃しちゃいそうなことを書いてました。書いて、でそれでこう復習して次は間違いないぞと言った感じですかね。はい、でこんな感じでまあ復習してもらったと。だから当連を受けるときにやっぱりこう復習をしていくってことが大事ですね。はい、でそれで記憶まで持っていったってことですね。そうですね。で本試験で重要なのはやっぱり頭の中に入っていることですから、はい、それをテキストとか中心にこう復習したということですね。はい、テキストなんかもこうインプット的にいつも見ていたわけですか？そうですね、テキストを読む時間っても決めたら、タイトルだけ見て、自分が知ってるその分野の知識をパーッと思い出してから読むようにはしてました。そうするとテキストがインプットだけではなくてアウトプットとして使えると。
で思い出せないってこともありますよね。そうですね。それは悔しい気持ちで、あ、思い出せないっていう苦しいところで、多分正解をこう読む感覚だったので、記憶には残りやすかったと思います。そうですね、よりこう頭に刻むって感じですかね、はい。でこの2年目で1年目でじゃあ次は2年目で剣道将来で頑張ろうというふうになっても、やっぱり順調にこう伸びる方もいますけれども、なかなか苦しい方もいて、岡部さんもなかなかこう苦しんだ時もあったわけですよね。そうですね、成績でいうともうずっと県外みたいな感じだったので。でそれって少しその時に何やったとか、こういうことをやったとかいうのってあります？意識してやったのは、あの間違えてが多い分野とか問題を一個ずつ全部見て、民法が苦手とか、そういう大きい括りじゃなくて、例えば問題文の意味がつかめなかったのか、要件を忘れているのか、それとも基礎知識だけごっそり抜けちゃってるのか、なんで間違えたかを突き詰めて、その後どういう勉強すればいいか考えるようにしました。なるほど、はい。例えば単に点数が悪かったから次頑張ろうって曖昧なことではなくて、民法は記憶が曖昧だったとか、はい、不動産登記はひな形書けなかったとか、はい、そういうことですよね。そうです。で記述なんかもそうですか？記述も解けなかっただけではなくて、そうですね、問題自体理解できなかったものと、ひな形さえ書ければできたなっていうので、こう差が結構あったので、そこも考えるようにしてました。なるほど、はい。で今伸び悩む話されましたけれども、一番辛かったとか、いうことってあります？そうですね、あの周りの家族とか友達とかにはすごい心配かけてるなっていうのは、こうその気持ちはずっとあって、でも勉強が辛いっていうよりはできないことが辛かったので、もうやるしかないっていう。じゃあ逆にそれを原動力に変えたわけですかね。体力的には大丈夫でした？仕事帰りとか、もう眠くてしょうがない時とかもあったんですけど、そういう時はもう一問だけとりあえず解くとか、何でもいいから勉強道具に触れるとかして、やる気はもう関係ないと思うようにしてました。やる気ない時でも一問やろうと。そうですね、そしたら結構その後行けたりします、ね、意外とそこからできてたので、そこでこう力を振り絞ってやっていこうってことが大事ですよね、はい。やっぱりこの試験、それを乗り越えた方が受かるかなっていう印象ですかね、でそんな感じで、まあ当連の方の復習してやってもらったということですね、はい。過去問も先ほど予習で使っていただいたという話ですけれども、実際に使った過去問を持ってきていただきましたけれども、やっぱりこの当連の予習で過去問やっていただいたということなんですが、やっぱり過去問ってやるべきですか？必要だと思います、はい。当連の予習でやったということで何かいい点ってありました？そうですね、どういう出され方をしているのかとか、どの辺が大事なのかを問題解いて意識した上で、テキストを読んだりとか答練に臨めたので、こうあまり本試験とずれないようにできたのかなと思います。そうですね、過去問がやっぱり、本試験の問題ですから、はい、それが一番軸がしっかりしてますよね、はい。でそれを周りを答練で支えるという感じですかね、はい。だから答練使っている方はこの答練だけやるのではなくて、答練をきちんと使いこなすということが大事だと思いますから、岡部さんにですね、テキストとか過去問とかと組み合わせて答練の方もぜひ有効活用していただければいいかなというふうに思いますね、はい。で直前期は今度は総合的な答練であるファイナル答練とか始まりますよね、はい。あのあたりはどう使ってました？このあたりはもう今度はその分野の予習復習とかは関係なく、もう全科目できるだけ2日に1回触れるようにしてどんどん回すっていう感じでしたね。なるほど、はい。じゃあそれも直前期のこうペースメーカーとして役立ってる感じですかね、はい。直前期って他に勉強されたことってあります？他新しいことは何もしなかったので。あ、それはいいですよ新しいことに手を出すと何でも中途半端になりますからね、はい。基本的には携帯司法書士とテキストをとにかく繰り返してました。あ、じゃあ逆に新しいことに手を出さないで何回もやっていたことですね、はい。携帯司法書士も持ってきてもらいましたけども、すごくもうなんか使い込まれてる感じでも何回も繰り返した感じですかね、はい。もう上に日付なんかも書いてありますけれども、もう何回も何回もやっぱり繰り返して頭に入れたという感じですかね、はい。やっぱりこう
受かる方っていうのは基礎的な情報なんかもこう繰り返して勉強される方だなという印象ですね。あの試験当日とかってどうでした？試験当日あの声かけてくれましたね先生のところに行って受かりますって宣言をして、でこの携帯証書紙見せてくれて、そうですね、で私と根本講師と宇野講師と、これなら受かるって、あのみんな言って、試験に臨んでくれたわけですよね、で どうでした試験の感触って。そうですね、なんかそれまでの模試とかも、私 D とか E 判定しかなくて、試験当日が一番できたなっていう感じでした。それでいいですよ、あのやっぱり過去問とかたくさんやられてましたけども、当連の問題にこう照準を合わせたのではなくて本試験に合わせてやってましたから、当連で多少点数取れないこともあるし、あのそれでも本番で取れることありますから、で当連をちゃんと使いこなせた結果だというふうに思いますね、なるほど。で当日もうこれダメだなとか思いました？やっぱり精神的に乗り越えて、あでも、始まって1時間ぐらいで、あれちょっと焦ってるなとは思いましたね。緊張してるかなと思って、で朝先生たちに話しに行ったの思い出して、いやこれでなんか下手打って落ちたら有言実行じゃなくなるなと思ってこう切り替えた思いではあります。なるほど、今年結構みんな午前中の問題が難しくてやっぱり違和感感じた方も多かったですけど、あのじゃあ朝 あの声かけてくれたら良かったですね、そうですねなんか心のこう支えというか、にはなりました。午後も時間がない試験ですけど、焦ったりはしませんでした？午後はあの模試でやっぱり時間配分だけはどんなにできなくても守るようにしてたので、割とこう安心して望めました。もしが時間配分の練習にもなったわけですね。と思いますね、ありがとうございます、はい、でこのようにですね、あの一生懸命勉強されて受かったわけですが、ぜひこう2年目、今年は絶対受かりたいという方もたくさん見ていると思いますので、アドバイスとかあればメッセージとかお願いします、覚悟さえ決めてそれに向かってこう一つ一つやっていけば受かると思います。ありがとうございます、じゃあぜひ皆さんね、岡部さんみたいにぜひ、合格目指して、頑張っていただければと思います、今日はありがとうございました。ありがとうございました。